フィッシングギャングのあずさです。今日はですね、またまた2馬力できてます。で、前回ですね、結構海が荒れててちょっと危なくて、もう早い時間で撤収したので、今日はそのリベンジも兼ねてですね、こちらのライトタックルを使って遊んでいきたいと思います。今回使用するロットです。今回使用するロットはあずさの 66SL というライトロットです。そしてリールですね、リールはツインパワー XD の C3000HG、 そしてラインはですね、シュアマスター P、 こちらの 0.65 を使用します。そしてリーダーはバリバさんから出て TI ニックス、こちらの4号を使ってですね、ルアーはこちらマリアさんから出てフラペン、こちらでスタートしていきたいと思います。あずさん、これ超ライトタックルですけど、はい、今日はあれですね、普通じゃない楽しみ方ですね。そうですね、今日はちょっと変態チックなていうか思いっきり楽しむっていう釣りですね。はい、釣れる釣りで、どんなお魚さんが来てくれるのでしょうか。じゃあ早速よろしくお願いいたします。はい、早速やっていきましょう。はい、しょ、まあ、今来てるポイントは、まあ、そこが見えてる状態で、まあ、おおよそな予想はつくんですけど、おそらくまあ3から4ぐらいかなと思います。で、時々その結構2メーターぐらいの根があって、あの張り出してるっていう感じなので、まあ、根がかりに注意しながら流していきたいと思います。根がかり注意しながらって言いながら根がかりして早速根がかりしました。欲張って根の上とか通したらダメだな欲張らないようにこうやって根掛かりした時に取りに行けるっていうのがやっぱメリットなんですよね。そうですね。で、あ、やばい、根掛かっちゃったと思ったら、もう無理に煽らないっていうのがポイントです。針をがっつり岩に刺さない。で、これで、根掛かりしてるルアーの真上まで来たら、はい、ちょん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 とアクションを入れます。そしたら結構外れます。で、この時に竿先に絡まらないように気をつけないといけないです。竿先に糸が絡まったら竿先が折れるってことですか。はい、こんな感じで、はい、あ、取れました。はい、じゃあもうちょい流します。まあ、ちなみにリームではちょっとギャング外しの方なかなか聞きづらいっていうところありますね。そうですね、はい、あの、まあ、戻って取りましょうって感じですね。しかもあの自分たちで出してたら遠慮なく取りに行けますもんね。はい、空美しい負けてるダメだ、もう攻めない子普段あんまり使わないルアーってあんま使わない方がいいですボールスピード全然わかんない意外と早いね。意外と早いです。やばいな、あ、これ意外と早いんだ本当に。危いな、ジグ使ってんのかな。はい、取れました。はい、移動します。はい、移動です。さすがのボートでもルアーがいくらあっても足りないよいしまーす。はい、ポイントに到着しました。はい、到着しました。よっしゃ、じゃあやってみましょう。まず水深もちょっとわからないんですけど、はい、じゃあちょっと探ってみたいと思います。はい、まずスタートはジグですね。そうですね、はい、ジグでスタートしていきますよ。前回はちょっと少し強めのタックルでやりましたけど、はい、今回は前回以上のやつ釣りに来たんですが、はい、より面白いっていうことで66で来ましたね。いや、またの名を営業って言いますそれカットでていうか初心者のタックル意外といろいろ使えるってことでいいですよね。はい、70と66ありますけど、ちなみに僕は66の方がはっきり言って好きです。あ、そうですか。はい、河川でもやりやすいし。僕は70です。うん、ちょっと強めですからね。っていうか釣る魚がちっちゃいんですよ僕はだから、でもチヌでもね40ぐらい全然上がるんで、はい、チヌ40センチ上がったら十分っすよ。とりあえず真下に落としてみて、水深を測ります。はい、水深が20を超えるようだったらもう投げないで真下に落としてやってます。で、20ぐらいあるんじゃないかな。そのまま流してやりますね。はい、落として、まず様子見からですね。
あ、来た、暴れたー、くそー、真下ぐらいで、くそー、針がちっちゃいのは分かってるんだないんだ、全部分かってる、なぜ、なぜ今ので確信に変わりました、これはそれ移動してきました、はい、移動してきましたね。そして水深はさっきより深いですね。そうですね、はい、海の色が濃いので、はい、これは深いです、少し、あ、結構深いですね、はい、いい感じ、落ち着きました、はい、20メーター以上ありそうですね、はい、おー、来たー、よっしゃよっしゃー、でしょ、来ました、来ました、あー、ヒロシ、ヒロシが来た、ベラちゃん、はい、ベラですね、おじさんではないと、なんとか持ちの魚の、綺麗ですね、はい、この子はあまり美味しくありません、はい、ということでリリースですが、します、歯がやっぱり鋭いですね、鋭いです、絶対バス持ちとかダメですよじゃあまずバス持ちしましょうじゃあ反面教師いきますはい、じゃあリリースをしましょう、はい、帰ってきました、はい、帰ってきました、さあ、それ激闘ジグの 20g で来ました、はい、はい、じゃあもう一回お願いします、はい、さあ、よし、 あ、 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 あ、
いい魚を釣れるようにちょっと頑張っていきたいと思います。というわけで今回もありがとうございました。